トしますよ。
ライブハウスで今日2ステージ目のライブが始まりまして、ね、それはねいぶきさんというね和楽器のねアンサンブルのグループと一緒にツーマンライブになります。よかったらこの後7時からブリックブロックライブ遊びに来てください。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。いらっしゃいました。